お尻の横の出っ張り、大天使を引っ込めて外ももを細くするストレッチやっていきます。床に座ったまま足の裏を合わせて股関節を外に開きましょう。お尻や大天使のあたりの筋肉を使って股関節をぐーっと外に広げます。何度もパタパタしましょう。骨盤を立てて行った方が効果的なので横から見せますね。このように骨盤をしっかり立てて、なるべく姿勢を正しい状態で行いましょう。大天使が出っ張っている人のほとんどが内股気味や横脚だったりします。今日は股関節を開く動きも入れていきます。次は床に座ったまま両足を伸ばして股関節を外に広げましょう。僕は何度か体勢変えますが、皆さんは同じ体勢のままで大丈夫です。外側にしっかり開きましょう。上半身は楽な位置で大丈夫です。後ろに手をついてもいいですし、指先だけ外に向けるというよりも股関節の付け根から外にぐっと開きましょう。もしこの体勢が辛いという人はこのように壁にもたれかかっていただいても問題ありません。ズボラストレッチはなるべく楽な体勢で行うのがポイントです。次は片足ずつ持ち上げてくるくる回しましょう。膝をしっかり伸ばすことも重要ですが、股関節付け根や大天使のあたりの筋肉を使ってくるくる回すことが大切です。先ほどの種目と同じように上半身は楽な体勢で行いましょう。壁に寄りかかっていただいても問題ありません。膝が曲がっても股関節付け根、大天使のあたりが使えていれば問題ありません。そのまま逆回しも行いましょう。余裕があればできる限り大きくくるくる動かしましょう。そのまま反対足も行っていきます。床から浮かせた状態で外回りにくるくる回しましょう。僕個人的には上半身は壁に寄りかかった方が楽に実践できます。この動きで前ももを使ってしまう人がいるんですが、股関節付け根、大天使のあたりを意識して行いましょう。15秒ぐらい経ったら逆回しも行いましょう。多少下っ腹に効いてくるのは問題ないと思います。前ももを使わないようにだけ意識しましょう。次は外もものストレッチを行っていきます。どちらか片方の足を内側にぐっと倒しましょう。反対の足を上に乗せましょう。外ももが伸びている感じがあれば OK です。この時も上半身、手のつく位置はご自身が楽な位置探しましょう。もう少し膝を曲げて行うとより伸び感があります。もっと伸ばしたいという方はそのまま後ろに倒れてしまっても大丈夫です。手をついたり肘をついたり自分が楽な位置を探しましょう。次は反対の足も行っていきます。膝を曲げたまま内側にぐっと倒しましょう。反対の足を上に乗せます。外ももが伸びれば OK です。この時に肩に力が入ってぐーっと肩が上がってしまうと肩こりの原因になるので気をつけましょう。逆に肘をついて寝っ転がっちゃった方が楽という人もいると思います。楽な位置を自分で探してみましょう。昨日の動画で下っ腹の11日間の効果検証をしたんですが、誰も僕の下っ腹がへこんだことを褒めてくれません。コメントでへこんだねとくれたら喜びます。はい、次はお尻のストレッチを行っていきます。片方の足をこんな感じで乗せましょう。股関節をなるべく外に開く感じですね。お尻が伸びます。これも手をつくのが楽な場所を探してみましょう。もしも体が硬すぎてこのポーズができないよという人はこのように下の足をもう少し前に出しましょう。多少楽になると思います。逆にもっと伸ばしたいという人は下の足をもっと手前に引きましょう。足と胸をなるべく近づけましょう。かなりきつく伸びます。反対の足もやっていきましょう。僕は皆さんに見やすいように向きを変えますが、皆さんはその場所で大丈夫です。
先ほどと反対の足を上に乗せましょう。なるべく股関節を外に開きましょう。お尻が伸びていれば OK です。ズボラストレッチを習慣化してくださっている方は結構柔らかくなってきたと思うので、もう少し足を手前に引きましょう。胸と足をくっつけるイメージです。この動画は外もも痩せしたいというリクエストが多かったので、そのリクエストにお答えしてお作りしています。次は両膝を曲げて足を閉じましょう。道具がなしでも問題ないのですが、バスタオルやクッションがあるとより効果的に行うことができます。まずは道具を使わずに膝と膝をつけたまま左右に倒しましょう。骨盤が多少動いても大丈夫です。大天使のあたりが動いている感覚があれば OK です。これだと物足りないという方は、先ほどお伝えしたバスタオルやクッションを足の間に挟みましょう。そのまま左右に倒しましょう。内ももを使いながら左右に倒すことができます。次はお尻歩きを行います。皆さんの見やすい位置に移動します。まずは両手をバッテンで固定したままお尻で前に進んでいきましょう。お尻や大天使のあたりを使っている感覚があれば OK です。僕はスペースがないのでここで折り返しますが、広い場所でやっている方はずっと前に進んでいただいて問題ありません。もしきついという人は僕と同じように手を使って構いません。あまり手に頼りすぎないようにお尻や大天使のあたりを意識しましょう。ウエスト周りも動かすのでくびれ作りにも効果的です。最後はお尻ストレッチです。先ほどと違う角度で伸ばしていきます。動画のようにあぐらの状態から片足を反対側にぐーっと持っていきます。手を使って足をお腹にぐーっとくっつけましょう。なるべく姿勢を正した方がお尻がよく伸びます。横から見るとこんな感じですね。なるべく猫背にならないように骨盤が立つように意識して行いましょう。反対側も同じように行っていきます。片方の足を反対側にぐーっと持っていきます。その状態で手を使って足をお腹にぐっとつけます。お尻がストレッチかかっていれば OK です。なるべく骨盤を立てて姿勢を正しましょう。毎日動画を投稿するので皆さんの悩みがもっと知りたいです。ストレッチがきつすぎて続けられない、この動きができない、ここの脂肪を取りたい、どんなことでもいいのでリクエストいただけるとすごく助かります。今日も最後まで実践していただき本当にありがとうございます。お疲れ様でした。まだチャンネル登録していない方はチャンネル登録をよろしくお願いします。明日も投稿します。